今日でお別れだね。約束だよ。絶対、絶対約束なんだから。一生の約束なんだから。でもね、ヒロ君。ねえ先輩、今の回想何なんすか？あれっすか？初恋の思い出みたいなやつっすか？甘々っすね。つーか、初恋の思い出に浸ってないで彼女くらいさっさと作ったらいいじゃないっすか。先輩、作らないっすか？彼女。そもそも先輩って童貞なんすか？意外っすね。裏でめっちゃ女の子殴ってそんな面してるのに。あ、それセクハラっす。セクシャルなハラスメントっす。やめてください。SNS で晒しますよ。ののかは日直当番で先に出かけちゃったんですから。だからこうしてうちも仕方なく寂しそうな先輩と投稿してあげてるんすよ。もっと感謝してください。日々感謝の気持ちが足りないっす。愛を伝えろとは言ってないっすよ。っていうか今のののかがいる前では絶対やめてくださいね。勘違いさせるようなことを言う先輩は滅べばいいっす。ねえヒロ、何を朝から妹の友達くどいてるの？朝からキャッキャしてんじゃねえよ。鼓膜と目ん玉が痒くなる。おいっす、チア先輩、陰キャ先輩。先輩のことはちゃんと名前で呼べ。名前で。はーい。でもうち先輩の名前覚えてないっすから無理でーす。そろそろ名前くらい覚えてあげようよ。まあ先輩だってうちの名前覚えてないでしょうから、おあいこっす。まあな。なんでみんな納得してるのさ。仮にも毎日一緒に投稿してる女の子の名前くらい覚えてあげようよ。お二人はいかにも彼女いなさそうな童貞くっさい顔してますもんね。いきなりひどい。内面終わってるヨシノリはともかく僕まで。ともかくってなんだよ。ともかくって面だけならチア、お前より俺の方がいいだろ。一度鏡見てから喋れ。男は顔9、内面1っすよ。ほとんど顔じゃねえか。やったぜ。まあ比率1でも内面完全終了してたらおしまいっすけど。遠回しに俺のこと嫌だって言ってんな、こいつ。はい、嫌っす。先輩の親友で幼馴染じゃなければ今頃他人のふりをしてるとこっす。へへ、ざまみんさるぜ。一緒？そこまで言うことなくない？っていうかなんだ急に。このメンツで恋バナとかよしてくれ。耳が腐り落ちる。いやー、なんで先輩が童貞なのに彼女作らないのかなって。その言い方完全にやりもくじゃん。失望したよヒロ。ヒロ、彼女欲しくないの？終わってない？それ男として終わってない？終わってるっすね。もしかしてインポなんすか？
には確かめようのないこと言うんじゃない。そこの尻と股の緩そうな後輩に頼め。失礼っすね。うち股は緩いけど尻までは緩くないっすよ。どっちも否定しておきなよ、女の子として。ヒロ、お前しょいね。先輩ってたまに冗談通じなくて怖いところありますよね。いや、こいつみじんも俺たちのことなんて考えてないからな。どうせ今もお空見ながら、寒いな、雪降りそうだなって心底どうでもいいこと思ってるぞ。この反応、やっぱり図星だったんだ。ヒロの考えることなんて明日の天気より分かりやすいからな。まあ、はい、言いましたけど。待て、彼女は二人も作ったらダメだろ。誠実さが足りてない。ヒロ、待ちなって。一体何やらかすつもりか知らないけど、これから学校だよ。さすがに行動早すぎない？なんで僕が怒られてるの？確かにヒロの言う通りだけども。あれ、おい、勢い土星論に飲まれそうになってるんじゃないよ。ちゃんと自我をしっかり持て。なぜ誰もヤリマン呼ばわりされたうちをフォローしてくれないんすか？拗ねますよ、ヤリマンが全力で拗ねますよ。すごい勢いで行っちゃいましたね。人ごとみたいに、ほとんどお前のせい。いやいや、のんきに喋ってないで。ヒロのことだから本当に何しでかすか分かんないし、追いかけないと。は？ねえ、小町くん、一体どういうつもりなのか知らないけれど、朝から校内でナンパなんていい度胸ね。どうして相手が私だと分かっていながらナンパを続けるのかしら。相変わらず怖いもの知らずね。
ら、褒めてくれてどうもありがとう。ところで、お出かけとは言うものの、小町くんは一体私をどこへ連れて行ってくれるのかしら。いいわよ。でもちょっとだけね。私こう見えて結構忙しいから。知ってるでしょ。え、ボルダリング。それはわかるのだけど、なんで。普通はお茶とか映画とかじゃないの。確かに私スタイルが良くて運動が得意で賢いってよく言われるけれども、でもやっぱり私も忙しいから。だけど小町くんがどうしてもって言うなら付き合ってあげないこともなくはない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 かもしれないわね。諦め早くない？どうしたんですか、しおね様。そんな公共の場で頭を抱えて発狂なされて。聞いてやお。さっき私小町くんに校内でナンパされちゃったんだけど。はあ。待ちなさい。何その心底興味なさそうな顔は。まあ興味ないですから。ここ寒いですし、私は教室に。聞いて、ご主人様がナンパされちゃった話ちゃんと最後まで聞いて。うざ。ナンパなら私もよくされますけど。何か、なんで張り合おうとしてるわけ。青だって学校内でされたことはないでしょ。それで校内で潮音様をナンパするような頭のいかれたポンチである小町くんに、今度はどのようにして振られたわけですか。振られてなんかないもん。私が振ってやったんだもん。そこは勘違いしないでよね。今度のお休みどこか行かないかって誘われて、でも私小町くんに誘われるの初めてだったから、こう奥ゆかしくじらすような感じでオッケーしようとしたら、向こうからそんな誘いをしてくるなんて本当に珍しいというのに、なぜそこで余計な小細工を。小町くんに私がちょっと声をかけただけでホイホイついていくような尻の軽い女だと思われたらどうするのよ。あくまで私は鉄壁城塞難攻不落の高嶺の花でいないとダメなの。なるほど。待ちに待った千載一遇のチャンスを自ら逃し、要するにいつも通りだったわけですね。ご愁傷様です。小町くん、とうとう校内でも我慢できずに、しかも私のことを賢くって運動もできる美人な先輩っていつも以上に褒めてくれたのに、どうじで。話持ってません。持ってないわよ。だって私本当に賢くって運動もできて美人な世界一可愛い完璧美少女だもの。
で、なんで舌打ちしたの？ねえ、なんで？まったく。なら潮音様からデートしたいだの、付き合いたいだの、セックスしたいだの言えば済むだけの話なのに。そんなはしたないこと、この私から言えるわけないでしょ。バカなの？さてはバカなんでしょう。バカバーカ。だいたい私は小町くんが好きでもなんでもないって何度言えばわかるのかしら。感じ。自分を完璧モテモテ美少女だと思い込んでいるナルシストシオネ様に折れない男などいないという自信過剰で愚かな思想のことですよね。よくわかってるじゃないの。さすが青ね。そうよ。だって私、言い寄ってくる身の程知らずの男振るのが生きがいなんだもの。男を足げにしている時がまさに生きてるって感じがするんだもの。だけどもうあの男はいつまで経っても私に告ってこないどころか言い寄った気もしないし、とうとうナンパしてきてくれたと浮かれてたらすぐどっか行っちゃうし。上昇無敗の高嶺の花が聞いて笑えますね。ここところで青、ボルダリングってやったことある？ありますけど。なんであるの？ねえ、なんで私がやったことないのに青だけあるの？それって不公平じゃない？ねえ。私のプライベートにまで口を出してこないでください。で、なぜ急にボルダリング？私にぴったりでエレガントなスポーツだと思うの。今度暇な時連れて行きなさい。はい、行けたら行きましょう。それ絶対行かないやつじゃないの。そう、慌てて追いかけてこっそり見てたけどさ、校内でナンパするなんてバカなの？いやバカだろ。時間と場所は選べとは言わないから、せめて相手ぐらい選んだらどうなんだ。そうだよ、よりにもよってあの張り染め会長をナンパするなんて正気の沙汰とは思えない。おっぱいで選ぶから面倒なことになるんだ。ああ、今から放課後が憂鬱だ。っていうか、彼女作るって言っておいて最初にやることがなんでナンパなの？そんな回りくどいことしないで、いけそうな子に告ったりするもんじゃないの？お前もお前で言ってることおかしいからな、チア。変なとこだけ理性にストッパーかけるのやめい！ロジハラやめろっつってんだよ！結局おっぱいの大きさで選んだくせに！ふんだ！だよあいつ、気色悪いすね方しやがって。そうやってなよなよしてるからモテないんだって教えてやらないと。やめとけ。女なんてろくなもんじゃない。あいつら基本自分のことしか考えてないからな。俺なんて何度騙され、貶められ、嘲笑われたことか。
ねえヒロ、あんたさっき校内で会長のことナンパしてたって本当？その露骨なまでのリアクション、はあ、本当なのね。おい、今男同士の傷の舐め合いしてんだ。女はあっち行け、あっち。私も好きであんたたちみたいな問題児にちょっかいかけてるわけじゃないんだけど。はは、推薦狙いの優等生様は内申点稼ぎにご執心な子って。よしのり、あんたもそろそろ真面目に受験勉強しなさいよ。こっちのアホはアホだけど勉強はできるんだし、一緒のとこ行けなくても知らないんだから。俺、ヒロと離れ離れになったらもう二度と学校行けなくなっちゃう。本当にあんたたち親友なの？まあクズ同士お似合いだとは思うけど。僕は違うと思うな。シア、あんたも同類だから。とにかくナンパとか風紀を乱すようなことはやめてよね。それだけ。はいは一回でよろしい。テンプレ言うな。古風なテンプレに従ってここで回し蹴りの一発でもかましてあげようか。スパッツ履いてるから別にいいけど。なんて履いてないんだけど、見えた？私のパンツは。あっそ、あんたこそラブコメの夢を壊さないよう、せいぜい動体視力を鍛えておくのね。さすがヒロの扱いに慣れてる女子ナンバーワンだね。日頃の行いってやつで、ざまあ見ろ。相変わらず恐ろしい女だこと。いくら腐れ縁つってもクラスメート女子でヒロのことまともに相手できるのって人情ぐらいだわ。さすがに他のには頭いかれてるってバレてるし。うるせえ、うちの母ちゃんとばあちゃんにだってどもらずに話せるわ。どっちも女子にカウントしないじゃん。お前もそのうち女の恐ろしさを身をもって知る時が来るさ。何意味ありげに締めようとしてんの？朝からとんでもないイベントを自ら起こしておいてこのサメよ。いや、それよりさっきトイレ行く途中でとんでもないニュース耳にしちゃって、今日うちのクラスに転校生来るかもって。でしょでしょ、楽しみだな。俺たちといる限りお前が転校生と仲良くなることなんてないというのに。だから僕が話してる時は余計なちょっかいかけてこないでよ。たとえ友達だろうと絶対知らないふりするから。ひでえな、おい、そんなどこぞの馬の骨とも知れないニュービーと仲を深める方が大事だってのか。俺はがっかりだね。もしかしたら可愛い女の子かもしれないじゃん。ワンチャンあるかもしれないじゃん。じゃあじゃあじゃあ
どうせ野郎だろ。そっちの方が気楽だ。しかもちょうど俺の両隣の席空いてんだよ。どうしてくれるんだ、その転校生とやらの席がそこになったら。マジでどうしてくれんだ。え、いや別に話しかけなきゃいいでしょ。向こうも吉典に関わってほしくはないと思うよ。やめて差し上げろ。そうよ、転校しょっぱなからあんたたちと関わって孤立しちゃったらどうするの。おい委員長、またしれっと話に混ざってきてんじゃないよ。あっち行け、あっち。私の頭越しにろくでもない世間話してるあんたが言うセリフ。私はただ静かに勉強したいだけなんだけど。いや、前の席のヒロが一番目障りなんだけど、真正面からジロジロ見ないでくれる。ありがとう。気持ち悪いから死んで。ナンパの練習すんなよ。まあ今のたとえ初対面でもやるからな、この男は。もし転校生が女の子だったら、この男の毒牙から私が守ってあげないと。本当に何も何にも知らなければ、ヒロみたいなイケメンに褒められて悪い気はしないからね。傑作だ。カッカッカ。なんでヒロばっかり。世の中不公平だ。うるうる。今朝校内ナンパしてた男とは思えない発言ね。私たち幼馴染なんだよ。だからずっと前から好きでした。
私と付き合ってください。どうか思い出してください。私の顔を至近距離でじっと見つめればわかるはずで。心のわからないクズはこれだから、はあ、お猫食べる？だから私はワンコじゃないですってば。ダメです。先生だからって人の恋路に勝手に区切りつけようとしないでください。これだから大人ってやつは。劣らずひどいこと言ってるし、なかなか見どころのありそうな転校生でよかったね。言い訳あるか。っていうかなんだお前、ヒロの幼馴染とかほざいてたけど、俺も覚えがないぞ。君、もしかしてヒロ君の幼馴染なの？今すぐやめてもらっていい？幼馴染は私だけで十分だから。情報を整理する時間を無理して作ってやってるっていうのに。そうでした。私の幼馴染で同級生で好きな人であるヒロヒロヒロくん。恋の告白の返事がまだなんだけど。いやだから、校内でナンパしていた男とは思えない発言ね。そうだそうだ、今すぐしない。ヒロ割と鳥頭だし、ヨシノリだって似たようなもんだから、どうせ忘れてるだけじゃないの。やっぱりヒロ君、私のこと忘れちゃったんだね。ねえヒロ、本当に花丸さんのことかけらも覚えてないの？こんなことならもっと腕にシルバー巻くとかしとけばよかった。でもさ、転校初日からここまで言うってことは、さすがに何もないってことはないんじゃないの？じゃないでしょう。いつまで身内コントしてるつもりなの？花丸さんがかわいそうだよ。チア、
てめえ好きやらば転校生にいい顔見せようったって無駄だぞ。お前が道端でカリン島と間違って犬のうんこ食った話してやんぞ。何それ、聞きたい聞きたい。あ、花丸さんはそれでいいの？よくない、返事欲しい。軽い、吹けば飛んじゃいそうなくらい軽い。とりあえずキープしておこうっていうクズの言い訳にしか聞こえないのは私だけ？安心して院長、僕もだよ。俺も。心がこもってない。頭にポカンと浮かんだ言葉をそのまま喋ってるだけだもんな、ホーマ。っていうか、私をあんたら一等に数えないで。のぞけがする。しょうがないから一旦保留にしてあげるね。ただいま電話が混み合っております。空き次第おつなぎいたしますので、恐れ入りますがしばらくお待ちください。ルルルルン。そういう保留じゃなかったらどういう保留なの？はっきりしてよ、男の子でしょ？可愛ければセーフってやつでしょ？ヒロだけモテ腐りやがって、モテモテ自慢かよしね。ヒロ、お前の気持ちもよくわかるが、今日ばかりは死ねばいいと思う。女の敵。どうだい、私にはこんな心強い味方がいるんだよ。早く色良い返事くれないと大変結構なことになっちゃうよ。今のところは。へえ、お人形さんみたい。そっちの見るからにアホそうなピンクは小町くんのお知り合い？アホそうなピンク？そんな罵倒のされ方生まれて初めてなんですけど。花丸マリです。漢字の花丸にひらがなのマリでマリです。マリマリ。マリッコリ。確かに似たようなことは言いましたが、私をお下品なモ扱いしないでください。では今日からあなたをマリモさんとお呼びしましょう。私はイオリアオ、副会長をやっています。どうだ、偉いでしょう。何なんですかこの人。おかしいです。どことは言いませんが、頭がおかしいです。はあ、普段は塩根様が座ってる会長席でふんぞり返ってるのしこ。ちょっと青、何をだらけているのかしら。シャキッと。お帰りなさいませ、塩根様。うむ、苦しゅう
何この子。そう、私に聞かれましても。私はヒロ君の将来の恋人なのです。ピタッ。ふぅ、あら、ごめんなさい、ちょっと手が滑って。なんだあの人、おっぱいでっけー。当てたら分かる程度にはある母乳なので、バカにしないでもらえますか。ところで、そこのインランピンク、どうしてこの生徒会の人たちはみんな私を髪の色でしか呼んでくれないんですか。私は花丸マリです。漢字の花丸にひらがなの花丸さんね。ええー、覚えたわ。一生忘れないから、魂にまで刻み込んだわ。末代までその名を語り継いであげようじゃないの。そこまで私の名前に感銘を受けてもらえるなんて。私は針染め潮音、生徒会長よ。それで、花丸さん、さっきのどういうことかしら。さっきのとは、ほら、小町くんの将来の何だったかしら。ああ、将来の恋人ですね。もうすでに友達以上恋人未満って感じですけど。あら、そう、ずいぶんと妄想たくましいのね。さすが髪がピンクのだけあるわ。一体ピンク髪にどんな恨みがあるんですか。妄想なんかじゃありません。だって私とヒロ君は将来を誓い合った仲なんですから。ギュッ。うるせえ、男なら女の子にギュッてされたら黙ってドギマギしてろ。ちょっと湿気、潮音様に油を刺さないといけないみたいなので。え、会長さんはロボットなんですか。なるほど、だからあんなにおっぱいが大きいんですね。さては、全部シリコン製なんですね。シリコン注入、ジャキン。あれ、どういうことなの。いや、私に聞かれましても。私の小町くんにいきなりあんな慣れ慣れしく、しかも将来の恋人ですって。小町くんは潮音様のものでもないと思いますが。小町くんも小町くんよ。今朝ナンパしてきてくれたばっかりなのに、どうしてこの私を差し置いて見知らぬ女とラブラブイチャイチャしてるのよ。もう私のことはどうでもよくなったっていうの。あんまり大声出してひすると向こうに聞こえますよ。まあ確かに今朝のことがあった後だとショックかもですね。所詮小町くんにとって潮音様はその程度の女だったってことですね。ははは。拗ねてます。ねえねえ、拗ねてます。ほら、そんな顔したらせっかくの美人が台無しですよ。ああ、これ良くないスイッチ入ったかも。こうなったら、今度こそ私のことしか眼中にないくらい惚れさせて、
私しか愛せない体にしてやるわ。今のだけ聞いたら潮音様がとんでもない淫乱みたいに聞こえますけど大丈夫ですか？そして最後にまた小町くんが言い寄ってきて泣いて謝るようだったら仕方なくしょうがなーく付き合ってあげてもいいんだからね。あら、完全に自分の世界に入っちゃってますねこれ。おーい、戻ってきてくださーい。はっ、いけないいけない。とにかくこの私をコケにしたこと老後まで後悔させてやるんだから。青、いつも通り協力なさい。ご自身の力でどうぞご勝手にやってください。さすがに驚きすぎでは。それでもあなた私のハリサナ家のメイドなの？ご主人様がせっかく盛り上がってやる気になってるのに冷や水浴びせるようなこと言わないで言わないで。わあ、両肩掴んで前後に激しく揺さぶらないでください。それで小町くんをあの淫乱ピンクから奪い返すにはどうしたらいいと思う？最初から私頼りですか？ちょっとはプライドとかないんですか？だって青は私の一部みたいなものじゃないの。いわば頭脳担当よ。実際私がいなかったらただ父がでかいだけのポンコツですものね。潮音様、勉強はできるのにどうしてこんな。嘘泣きして悲壮感出しながらだったら私のこと好き放題にボロクソ言っていいわけじゃないのよ。はいはい、わかりましたよ。ち、なるほどね。今下落ちした？してません。ひとまずはあの花丸とかいうピンク女のことを調べる必要がありますから、潮音様はニコニコしながら父アピールでもしておいてください。わかったわ。ニコニコ。潤滑油たっぷり注入してもらったみたいだね、会長さん。チッス、部活とかなんとかいろいろで遅れました。お前部活なんてやってないだろ。こいつが外でサボってたんで連れてくるのに時間かかりました。嘘つくのやめてください、陰キャ先輩。同じくサボってたくせに。陰キャ先輩。そこ人のあだ名でツボってんじゃねえよ。っていうかなんでお前がいるんだ転校生。それはこっちのセリフです。あなた生徒会役員なんですか、陰キャのくせに。うるせえな。うちの学校部活か委員会入らないとダメなんだよ。二人とも仕方なく拾ってあげたんだから、むしろ感謝してほしいくらい。はいはい、感謝してますよ、副会長。まあここは問題児の吐き溜めみたいなもんすからね、うち含めて。ニコニコ。ところでなんだあれは、やっぱり今朝のナンパのせいか。うちも見てましたよ先輩。うっかり会長なんてナンパするとは。なんてことしてかしてくれるんすか、どう責任を取ってくれるんすか。おっぱいがプルンプルンしてる。私なんてちょっと揺れるくらいなのに。そしてなんすかこのピンクは。説明がめんどくさいが、ヒロにご就寝の女だ。マジで勘弁してくださいよ先輩。彼女作らないの勝手煽ったのうちっすけど、いろいろ早漏すぎますって。ほら噂をすれば。遅れてしまって申し訳ありません、皆さん。
早速だけど兄さん、ちょっとお話があるからお仕置き部屋じゃない、準備室の方へ。おいこら、俺を盾にするんじゃねえ。にっこにっこ。会長、兄さんにナンパされて随分とご機嫌そう。ええ、まあ、全くもってご機嫌ではないけれど、あなたのお兄さんにナンパされたのは純然たる事実ね。言っておきますけど、うちじゃないっすよ。あんなたくさん人がいるとこで堂々とナンパしてたら、そりゃ噂にもなりますって。このピンクは、気安く私に触れないで通報する。ののかちゃん久しぶり。すっかり大きくなっちゃって、主におっぱいが、ちくしょう。だからこの情緒不安定な女は一体誰？兄さん早く答えて。そしてののかちゃんの幼馴染でもあるのです。本当に覚えてないんですか？兄さんともども偽りの記憶を植え付けようとしないで。くそ、兄弟揃って覚えられていない私とは一体。私はちゃんと名前と顔を覚えていたというのに。私の名前はお前より先に兄さんが呼んだし、私と兄さんが兄弟なのは一目瞭然、世の断り一般常識。ぶっちゃけあんまり似てないっすけどね、先輩とののか。愛ちゃんは余計なこと言わないで。ニコニコ。ええ、ちょっと待って、今幼馴染って言った？幼馴染って言った？マリちゃん！小町くん、下の名前でなおかつちゃん付けとは一体どういうことなのかしら？今すぐ説明してもらえる？よそのお家の女をちゃん付けで軽々しく呼んではいけないと普段からしつけてるよね、兄さん。どういうことなの？それとこれとは話が違う。そうよ、私なんて一度も下の名前で呼んでくれたことないくせに。ずるいわ、私もしおねちゃんって呼ばれてみたい。隊長の名前など一生呼ばなくていいけど、兄さんがちゃん付けしていいのは愛ちゃんだけです。そしてお前、今すぐ名前をピンクに改名して。あれ、兄さんはどこへ？ヒロ、お前まで逃げ出してきてどうする？どうあがいても逃げ切れはしないだろうに。というか、なんであの生徒会の人たちは私をかたくなにピンク呼ばわりするんですか？そんなにピンク髪が珍しいですか？珍獣ですか？ところで、なぜ陰キャ君までいるんです？そりゃこっちのセリフなんだが、狂言癖転校生め、勝手についてきたくせに。虚言癖呼ばわりとは失敬ですね。私がいつ嘘をついたと言うんですか？ほう、じゃあヒロの幼馴染と言い張るんだから、家の場所くらい覚えてるよな。
もちろん覚えてますよ。あっちです。適当言ってるだけだろ、どうせ。なんですかこの人、人を疑うだけで信じない悪魔のような暗さは。そんなんだからクラスの女子にパンツにカビ生えてそうとか言われるんですよ。陰口を直接本人に伝えてくるのはやめろ。おかえりなさい、花田。ご飯にする？お風呂にする？それとも、その先は付き合ってからの。今恥ずかしがったな。最低限の恥じらいはあるみたいで安心したぞ。私とヒロ君のアイノスに不純物が。ヒロ、大丈夫なのか？家にまで開けてしまって。ワンパンで沈められちゃうの？女の子を殴ったらいけないんだよ。いくないよ。妹の言うことより幼なじみの言うことを信じて。大丈夫そうなら俺は帰るぞ。それから明日の約束覚えてるよな？すっぽかすとチアが切れるぞ。もう私のことは忘れてるくせに。っていうか、何ですか何ですか、男同士でコソコソと私も混ぜてください。こいつうるさいし、帰るわ。せいぜい仲良くやれよ。はい、私、つぶつぶの入ってるオレンジジュースがいい。こら、ひろたか、てめえ一丁前に親父のオナニースルーしてんじゃねえぞ。一声かけろや。っていうかだな、俺はもうお前みたいな思春期のピュアピュアボーイじゃねえんだ。しこってるとこ見られたくらいじゃ何とも思わんわ、ボケ。父親なめるんじゃねえぞ。あ、これは AV じゃねえよ。今は亡き妻、つまりお前の母ちゃんとのハメ撮りだ。たく、学生ならもっとお外で遊んでこいよ。父親のプライバシー侵害するんじゃねえ。ゆったり思い出にも浸らせてくれないのか。とんだ親不孝な息子だな、てめえは。なんだと？親父の胸に呼ばれるんじゃねえ。ついでに母ちゃんにも謝れ。ノーホー、ママ俺も好きだ。ただいまです、おじさん。おう、マリちゃんお帰り。私着替えてくるので。ヒロ君、あ、言ってなかったか、マリちゃん今日からうちに住むことになってるから。そんなことも聞いてねえのか。さては久しぶりの再会で柄にもなく女の子と距離感つかめないで嫌がるのか。青くせえな、おい。
教えてやらねえ。出て。喧嘩しちゃうね。ちゃんとヒロ君には思い出してもらいますから、おじさんはいろいろ内緒にしておいてください。はあ、なんだこの鳥頭、まさかマリちゃんのこと忘れてやがるのか。ガキの頃の話なんざどうせ大した話でもねえってのに。ちょっと、そこはもっと運命的な過去を匂わせて、私のヒロインとしての過去をどうのこうの。うるせえ、早漏の小娘の分際で俺に指図するとは生意気な。あの、もうどうでもいいんで、早く服着てもらっていいですか。あんなでもさすがにそろそろきっついです。おっと、こりゃ湿気。わあ、服着るの早い。だから現実逃避に母さんでしこってたんだろうが、それくらい息子なら察してくれよ。つうわけで明日まで部屋から出てこねえから、マリちゃんとしっぽり楽しんでも一向に構わんぞ。私は一向に構うのですが、将来を誓い合った仲とはいえ、さすがにそういうのはまだ。いや、ヒロ君のエッチ。貴様に拒否権はないのだ。しべたい。ヒロ君の意地悪。今だって暇そうに漫画読んでたくせに。読む。じゃあ私は右側持つから、ヒロ君は左側持っててね。ヒロ君は私と同じスピードで人生を過ごしてくれないの？そうやって私のことも全部全部全部置き去りにして、君だけ先へ先へと行っちゃうんだね。心配で。安心して、私ヒロ君にはたっぷり迷惑かけるつもりだけど、ののかちゃんには迷惑かけないから。もうすでにその存在自体が迷惑の塊なんだけど。それはさておき、お風呂沸いたから一緒に入ろう、兄さん。だからお風呂一緒に入ろうって、私と。ののかちゃんとまだ一緒にお風呂入ってるの？それはちょっと不健全だよ、みどらだよ。ちょっと前までは背中を流し合った仲なのに。それとも兄さんはそんなに妹を女として見たいの？私を妹として見ているのならお風呂くらい全然平気だよね、ね。兄さんの大好きなおっぱいもそこのピンクより充実してる。ほら。ね、兄弟だからせーよ。うわ、
むしろ私のおっぱいを助けてほしいぐらいなんだけど。悔しければせいぜいパッドでも何でも仕込んでから出直してこい。あ、記入は罪なので代わりにお部屋でおっぱい体操してくるね。全てが中途半端なくせに変なこだわり持ってるの何なの。妹には何のことかさっぱりわからないけど、私はいつでも兄さんだけの味方。私は聞き分けがいい妹だから、押し出さなくても素直にお休みできるというのに。私のことはね、思い出してくれなくていいの。そりゃ思い出してくれた方が嬉しいは嬉しいんだけど、私は今のヒロ君と仲良くなれたらいいなって。ヒロ君にも今の花丸マリを見てほしいし。だからあんまり他の女の子と仲良くしちゃう嫌だよ。分かってないならいいです。いきなり兄さんの部屋に突するからどうなることかと思ったけど、所詮はイキリ処女だった。これで少しは安心。しかし、なぜ急に私と兄さんの愛の巣にあのような出戻り幼なじみが。あれは部屋にこもって修羅場中だし。はあ、割と最近とだけ。おはよう、ヒロ君。兄さん、おはよう。この女が兄さんに節だらを働かないよう見守っていた。にぎにぎ。手
癖というやつだから気にしなくて結構。よければ兄さんも私のをどうぞ。もぞもぞ。寒い。兄さん、朝食の準備しておくから着替えて降りてきて。私も居候としてお手伝いしなくちゃ。幼馴染もどきゃ先に着替えてきたらどうなの。いつまでも寝起きのだらしない姿を晒していると兄さんに幻滅される。ま、私はそれでも大いに結構だけど。ありのままの私も好きになってね。これはこれで悪くないかな。なんちゃって。やあ、ひろたか。おはよう。今日もいい朝だね。おかげさまでね。ひろたかとののかがいてくれるおかげだよ。僕はなんて幸せな父親なんだろうか。誰？父さん、ホットでいい？ああ、ホットでお願いするよ。しかしマリちゃんが来てくれたおかげで一層賑やかになったよ。我が家はまるで娘が二人に増えたみたいで幸せだ。ああ、なんて僕は幸せなんだろうか。なんかこう言ってはなんだけど危ない宗教にハマった人みたいだね。ちなみにヒロ君も一人であんな風にエッチなビデオ見たりしちゃったりするの？兄さんイチャついてないで席について。もう焼き上がるから。ああ、だから私も手伝うって言ってるのに。兄さんのだけ仕上げのおまじないを。でよー、なんか今ののかちゃんがヒロくんの目玉焼きによだれを混入させたような気がするけど、これはきっと触れてはいけない闇ってやつだね。そうだ、せっかくのお休みだから今日はどこか連れて行ってあげようか。そういえば昨日そんな話をしてたね。それは私との再会2日目を満喫するよりも大事なようなのですか？好きな人？ヒロ君の好きな人？修羅場さえも厭わないと。現在と過去の女対決ってわけですか。いいでしょう、やってやりましょうとも。はあ、またなの、兄さん。やっほー、みんな、今日も寒い中集まってくれてありがとう。ご存知、グロリアスノーの加賀谷ゆなです。知らない人も覚えて帰ってくれると嬉しいな。ここが現実だということを忘れさせてくれる。好きな人ってアイドルかよ。びっくりして損したよ。ヒロ君、アイドル相手に恋するなんて現実逃避もいいところだよ。ほら、今目の前には手が届いて触れられる私という君だけのアイドルが。
横でうるせえぞ泥だ。私がヒロ君くどいてる最中でしょ。はあ、これがリアル二次元ってやつか。やっぱ最高だな。同じくグロリアスノーの天神のレンナです。久しぶりの地元イベントで緊張してるけど、今日もユナとレンナの7コンビで頑張っちゃうぞ。今日は本当に寒いね。こう見えて私、衣装の下にカイロいっぱい貼ってあるんだよ。ユナったら、カイロだけじゃなくておばあちゃんみたいに腹巻き巻いてるせいで、いつもよりお腹のとこデブってるじゃん。ほれほれ、まくって見せちゃうぞ。いやー、レンナちゃんやめて。なんてしてたら体温まってきちゃったね。みんなも少しだけ温まれるようにいつものやっちゃおっか。じゃあ私の掛け声に合わせてね。せーの、 LOVE ユナダンスラーメン。マジでうるさいですねこの人。お前もかよ。しかもなんで周りとちょっとタイミングずらしてんだよ。遅くだな。もし私がヒロ君の恋人になったら、こういう趣味も許容してあげるべきなのかな。どうなのかな。ユナちゃんラーブ。迷った末に好きな男に同調することを選んだか。だがこの場では悪くない選択だ。さっきから一人でブツブツうるさいですよ。真面目にユナちゃんのこと応援しないとダメじゃないですか。なんで俺が怒られてるの。いつもステージの上が多いけど、こうやって同じ目線でお話できるのは楽しいね。でもユナちょっと背低いから後ろの方見えないかな。ジャンプジャンプ。え、何あれ、何あの動き、超可愛いんだけど。キモいよヨシノリ、僕のユナタを汚れた目で見ないで。っていうかあの子、そういえば CM で見たことある。ふん、何を隠そう、我が地元が誇る人気アイドル加賀谷ユナタ、最近はホット一杯あなたの気持ちも一杯というフレーズで有名な紅茶の CM でもおなじみなのだ。オタク特有の早口で説明どうもありがとうございました。ちょっとユナったら、そんなに跳ねたらパンツ見えちゃうよ。あ、やだやだ、レンナちゃんの意地悪。もし見えても見ちゃダメだよ。ああいうのはちゃんと見えてもいいようにしているんだから。ヒル君は騙されちゃダメだよ。今日はちょっとしたトークイベントだけだし、俺はチア休ませてくるから。ヒロ、お前はせっかくだから幼馴染とユナちゃん堪能しとけ。ちょっとは気を使える陰キャですね。見直しました。陰キャがそこまでして応援しちゃうなんて。まあ、あの子は可愛いのは私にもわかりますけど。ヒロ君もやっぱりああいう子が好きなの？なんですか？私以外に過去の因縁を持つ女の子を出さないでください。幼馴染ヒロインとしての格がどうのこうの。それ逆にめっちゃ気になるやつ。
よく考えてみたらデートだよね、これ。だって私初めてだもん、男の子とこうしてお外でお食事するの。人がせっかく雰囲気作りしているというのに残酷な現実を見せつけようとしないでもらえます？私の悩みをそうもあっさりとまとめないで、もっと尺取って話題にして、私のアイデンティティ形成の過程を大事にして。それはとってもありがたいんだけど、ヒロ君の周り陰キャとドロータ覗いたらほとんど女の子しかいないよね。しかも私になぜか敵対心持ってる子が多いよな。イクヨちゃんはともかく、会長さんとかののかちゃんはなんだか私に冷たいような気が。話をしているんですか？いや、その子10秒くらい前からずっとヒロ君の隣に座ってたんだけど、あまりにも堂々としてるもんだから席間違えたのかなって思って。ヒロ君？先輩、ナンパした女の子に早くも訓呼びさせるなんてさすがですね。そうやって今まで何人も女の子泣かせてきたんですよね。ね？ヒロ君こそ女の子を尻軽にちゃん付けで呼ぶのはどうかと思うよ。っていうか何なのその子。先輩の後輩にしてグロリアスノーの天神ねレンナです。もちろん知ってるよね。え、やだな、さっきイベントで先輩と一緒にいたの知ってるんだから。ああ、そういえばユナちゃんの引き立て役になんかいましたね。ユナの引き立て役？先輩、レンナ、この人嫌いです。初対面の後輩に意地悪してくるなんて。なんですかこのヒロ君に慣れ慣れしいぶりっ子女は。先輩、今日もレンナの応援に来てくれたんですね。ありがとうございます。フン、ユナちゃんのついでだけどね。なんか言いました？そこのガキみたいなファッションセンスのピンク女さん。ガキみたいな？それにまたピンクって、そんなに私髪色以外に特徴ないんですか？そうでしょそうでしょ。ほら見てください、ここなんてウサギさんの耳なんですよ。ほらぴょこぴょこ。何見えすいたお世辞にマジになってんだか、ちょろいんかってのは。なんだかこのお店あんま聞きすぎじゃないですか。先輩の何なんですか？まさか彼女とか言わない？へえ、そっ
それなんてギャルでですか？さては信じていませんね、この子。残念ですけど現実です。目をそらさないでください。そしてヒロ君の後輩ということは私の後輩でもあるのだよ。わかったかね、後輩ちゃん。先輩、今日のレンナどうでした？超可愛かったですか？レイナちゃんですか？そうですか。レイナ、褒めてくれて嬉しいです。いんだ。あ、私ちょっとおトイレ行ってくるね。先輩、もしかしてあの女の子と好きなんですか？普通って、それ絶対女の子相手に言っちゃダメですよ。やっぱり。っていうか、ちょっと待ってください。なんで鈍感ではないけど感受性サイコパスのせいで好意を好意と素直に捉えてくれない先輩が好きだって知ってるんですか？言ってないですよ。あの先輩が告白されたんですか。例えばこんな感じですか？先輩、レンナ、先輩の言うことだったら何だって何だって聞いてあげちゃいますよ。だから私と。はい、ストップ。あのピンク先輩、レンナ劇場に勝手にカット入れないでもらえますか？それはこっちのセリフです。ヒロ君はまだ私の告白に返事保留中なのですから、お手つきは絶対ダメです。へえ、保留中ですか。優柔不断は良くないですけど。そうですか。先輩、まだちゃんと覚えてますか、私との約束。すごいってひどい。ま、ならいいです。今日はお邪魔しました。また今度は学校で。あ、そっちのピンク先輩も一応覚えておいてあげますね。こら、ちゃんと先輩のことは名前で呼びなさい。私のことは忘れてたくせに、ちょっと可愛くてあざとい後輩ちゃんとの約束は覚えてるんだね。拗ねてませんよーと。ヒロ君好き。でもあの子、なんていうかすごかったね。あれがアイドルってお仕事なのかって感じ。そうなの？ヒロ君、ああいう子好きそうだもんね。めんどくさがらないで、ちゃんと恋人候補の愚痴には付き合ってください。じゃない、私の好きな人が全くモテないのは、それはそれで男見る目なくてムカつくので、恋の障害にならない程度にはモテてください。どこ行ってたの？イベント終わったら何も言わずすぐどっか行っちゃうんだもの。
ママ心配したわ。子供じゃないんだからいいでしょ別に。さてはひろたかくんのところね。なんでわかるのよ。だってママれんちゃんのママだもん。ゆなちゃん、せっかくれんちゃんとご飯一緒に行きたいって言ってたのに。はあ、ゆながそんなこと言うわけないでしょ。私のことなんて滋賀にもかけてないくせに。もう、そんなんだからいつまでもゆなちゃんに人気負けするのよ。何？ママは私のこと嫌いなの？嫌いだったらこんなこと言わないわよ。分かってるくせに。プニプニ。ちょっと人のほっぺた勝手にプニプニしないでよ。せっかくれんちゃんにも好きな男の子ができてちょっとは変わるかなって思ったのに。はあ、いつ私に好きな男ができたって？ママには隠したって無駄よ。無駄無駄。いや、本当に好きとかそういうのじゃないし。え、何ツンデレ？これがツンデレってやつなの？やっぱり初恋っていいわね。ああ、もううっさい。何が初恋よ、何が好きよ、何が約束よ。全然私のこと見てなかったのバレてんだから。なのに平然とあんな嘘ついて。今日だって何度もこっそり手振ったりしたのに、したのに。なんだってそれが二人に増えてるのよ。私にはわかんない。何にもわかんない。はじめまして、転校生の加賀谷ゆなです。実はアイドルやってます。あ、でも知ってる人もいるかも。かもかも。チアがショックで死んでるぞ。言うて俺も死にそうだけど。しばらく地元で活動することになったので、ちょっぴり復学します。だから実はみんなより一つだけ先輩なんだけど、気にせず仲良くしてね。ユナ誘って年上なの？うん、めっちゃいい。めっちゃいいな。お姉さんか。いいじゃないか。トリマ、チアと一緒に死んでおくか。一体何なのよ、あんたたちは。制服姿まで可愛いとかアイドルつらい。その可愛さ私に半分よこせ。花丸さんまで何興奮してるの。ほら落ち着いて。
加賀谷さんのことはもちろん知ってるけど、学校でまでアイドル扱いなんてされたくないでしょ。ヒロは人の気持ち考えたことあるの？ユナだぞ。本物？それともドリーム？ It's ドリーム！みんな驚かせちゃってごめんね。しかし何だってうちのクラスばっかり転校生が立て続けに。都合のいいエロゲじゃねえんだから。よしのりの隣の席が嫌すぎて不登校になった女子が2人もいるせいじゃないの？俺のせいなのかよ。なんで私の時は何も言われなかったの？転校生差別ですか？そうなんですか？いっそのこと俺が不登校になりてえよ。そしたら俺以外誰も不幸にならないってのに。影近くん、元気出して。私ならどんなにジメジメしててもパンツにキノコ生えてそうでも平気だから。もうすでにユナちゃんの耳に俺の良くない事実無根な噂が入ってるのはなぜ？ヨシノリ、お前名字でもユナタンに名前呼ばれただけ謝罪しろよ。あげくの果てに都合よくユナタンの隣とかエロゲ主人公かよ。今しれっと私も転校生で隣なの無視したよね。こちとらメインヒロインなのに。でも私の主人公はヒロ君だけなので十分幸せです。なんだお前は、そんなにエロゲ主人公が嫌なのか。嫌ならやめてしまえ。そして主人公を辞めてヒロ君は私とひっそり舞台裏で生涯を共に過ごしたのでした。めでたしめでたし。みんなとっても仲良しなんだね。私ちょっと羨ましいかも。なんだい、君も転校したばっかりでお友達いない組かい？奇遇だね。私もだよ。だからその誰にでもいい子ちゃんするアイドル面はぶっちゃけ気に食わないけど仲良くしよう。私のヒロ君への愛情みたいに言葉だけじゃ伝わらないことだってあるんだよ。だからこそこの口に出して言えることなら言葉を尽くして伝えなきゃ。なんだかとってもいいこと言ってる風だけど、やってることは新興宗教のそれだよね。そっか、ヒロ君ちょっとアホっぽいとこあるもんね。伝えたら頭パンクしちゃうか。っていうか私のこととうとうアホって言った。今アホって言った。ユナさん、こんな俺とも仲良くしてくれますか。ジメジメしてるってよく言われるんですけど。ごめんだけどちょっと無理かも。急な敬語がキモくて。悪い、しばらく不登校になるわ。辛辣な採点してないで追いかけて。ざまあみさらせ。よしのりだけいい思いしようったってそうはいかないんだからね。ユナタン、代わりに僕がユナタンの隣の席になってあげるね。あ、いつもイベントで私のこと大声で呼んでくれてるの君だよね。はい、覚えてくれてたの？うん。でもあんまり大声出すと周りのファンの人に迷惑だから、今度からはちょっとだけ抑えてね。僕これから食材の山ごもり修行してくるね。探さないでおくれ。
あれ、私なんか悪いこと言っちゃったかな。感心してないで、後であの二人のこと慰めといてよ。あんたたち親友でしょ。私だってクラスメイトのおもり係じゃないのよ。ヒロ君、お友達は大事にしなくちゃいけないと思います。どうか私の好きなヒロ君のままでいてほしいな。ところでヒロ君、久しぶりだね。知ってるよ、いつも応援しに来てくれてるの知ってる。え、何ヒロ、かぐやさんと知り合いなわけ？同じ学校なのは知ってたけど、まさか一緒のクラスになれるなんて思わなかった。嬉しい。イベントの時と違って防寒バッチリだから。ほんと、こうして話すのはいつぶりかな。そういえば鳥頭だって自分で言ってたね。でもちゃんと私のことは覚えていてくれたんだ。でもあのマリちゃんって幼馴染のことは忘れちゃってるって聞いたけどな。ヒロ君も知ってると思うけど、今メンバーのほとんどが休養とかであんまり活動できなくて暇なの。だからしばらく地元イベントだけだし、シオンさんがいい機会だし学校でも行ったらって。だからヒロ君もレンナちゃんもいるこの学校がいいなと思って。ここからじゃよく聞き取れない。モドキはアホなんだから、耳が良かったり目が良かったり、そういう身体能力でバランス取られてないの。まったく、兄さんのこと好きな分際で使えない。私がアホかどうかはともかく、どうしてののかちゃんまでいるの？っていうか、モドキって何？とうとう幼馴染とすら呼ばれなくなったの？まあちょっと、兄さんに言い寄る女の気配を感じて。アホはともかく、そっちのぶりっ子までどうしてここに？ユナってば、本当にうちの学校来たんだ。っていうか、なんでピンク先輩とファッションメンヘラがいるんですか？ファッションメンヘラって。人の失礼なあだ名で笑わないで。後輩ちゃん、さては私のヒロ君のストーカーでもしてるんだね。失礼なこと言わないでください。私はただユナのこと確かめに来ただけですから。どうでもいいけど、あなたたちちょっとは静かにしてくれるかしら。独身術で大体会話は読めるとはいえ、そうピーチクパーチク耳元でさえずられると気が散るのよ。一番会長さんがどうしてここにいるのか聞きたいんですけど。うん、私だったら満点あげちゃうかも。ヒロ君の周りの人を見ていればすぐわかるよ。そういう私はどうかな。最近は結構頑張ってるつもりなんだけど。お仕事のことじゃなかったんだけどな。
ロ君割と見たまんまの性格してるよね。それに言葉にするのはちょっと勇気がいることだから、今のは気づいてほしいアピールだったって正直に言っておく。怒ってませんよーだ。わ、耳真っ赤だね。ペタ。はい、私の兄さんに無断タッチと。残りあと2回。ののかちゃん、それ何のカウントなの？怖いんだけど。もしかして私とかのもカウントされてるの？小町くんにあれ逆にやってもらいたい。や、はあ、今ってばあれ素でやってるからマジで立ち悪いのよね。どうかな、私の手あったかい？じゃあ、大きな声で喋らないとね。なんでもないから気にしなくていいよ。じゃあ、また明日からよろしくね、ヒロ君。心配して損だったかも。あの女、証拠りもなく。やっぱりユナ、まだ先輩の。エマージェンシーよ、アオ。今すぐ表まで出てきなさい。あれ、なんか私だけ周りと印象が違う。どうして？ねえ、教えて。私のヒロ君には女っ気がありすぎると思います。もっとつつましく生きてください。つつましく私と生涯を共にしましょう。ところで今日は生徒会お休みなんだよね。邪魔な男子連中もいないことだし、せっかくだから手でもつないで一緒に帰ろう。そうはいかないわよ、アオ。やっておしまいなさい。ラジャ、この男、背中で私の胸の感触を楽しんでいます。そんなこと言ってもっと私に抱きついていてほしいんでしょう。さあ行くわよ、アオ。目撃者が増える前に。どうして拉致られたのか心当たりはある？今日片付けないといけない急ぎの案件があるから個人的に手伝ってくれるかしらって昨日の夜連絡したわよね。どうしてあの転校生との出会いは覚えてて、昨日したばかりの私との約束は忘れちゃうの？なんで、ねえ、なんで忘れちゃうの？所詮小町くんにとって潮音様はその程度の女だったということですよ。気にしないでいい。この人、自分の思い通りにならないと比する癖があるから。潮音様、小町くんにこれ以上醜態をさらしては今後に差し障りますよ。そうね、私としたことが取り乱したわ。今見たことは全部忘れてちょうだい。
全員招集かけるほどじゃないの。それにほら、たまには小町くんとゆっくりと交流を深めないとダメだと思って。あっ、ちょっと青、紅茶はちゃんとフーフーしてから出してって言ってるじゃないの。お子ちゃまじゃないんですから、それぐらい自分でどうぞ。しょうがないから、小町くん、あなたに私の紅茶をフーフーさせてあげるわ。喜びなさい。青、私初めて冗談を真に受ける男の子を見たわ。また変にひすられたくなかっただけでは。ところで青、小町くんを密室に連れ込んだのはいいけれど、これからどうしたらいいの？何ですか、先の展開は考えていなかったのですか。これだから無駄に不戦勝だけ重ねている高慢ちき女は。男の子の前だからって好き放題言ってるんじゃないわよ。まあ、とにもかくにもやっぱりおっぱいじゃないですかね。ねえ青、あなたもしかして私にはおっぱいしかないと思ってない？ねえ、思ってない？そんなことはこれっぽっちも。でも実際小町くん、私と塩根様と会話するとき半分くらい胸見てますし、おっぱい見せとけばどうにかなると思いますよ。男ってほんとバカね。でもやるときはさりげなくですよ。はしたないと思われてはいけませんから。小町くん、デザートはいかが？強引に拉致ってしまったお詫びに。わかった。それでは。はーん。生ものだから早く召し上がって。ふふ、年下の男の子に餌付けするのはなんともこう、言葉にしがたい優越感がある。どうかした？まだプリンはたくさんあるよ。あーん。そんなに大きく口を開けて、欲張りさんなんだから。遅くないですか？っていうかバカなんですか？誰が直接見せると。あ、谷間とかチラッとでいいんですよ。だって、だって青がおっぱい見せとけって尻軽に言うから。そうならいいわ。
それで本当にいいのでしょうか。シオネ様は普段生徒会や家のことでストレスが溜まっていて、ごく稀にああして露出して吉毛解放しないとやっていられないかわいそうな身の上なのです。どうかお察しください。ちょっと何適当言ってるの。違うわよ、ちょっと熱くなっちゃっておっぱいの群れを解消しようとこっそりまくってたら見られちゃっただけ。ていうか何勝手に見てるのよ、小町くんのスケベ。お二人とも茶番はそのあたりにしてお仕事を。日が暮れてしまいますよ。え、本当に仕事あったの。てっきり小町くんを誘い出すための口実かと思ったのだけれど。この私がそんなしょうもないしおね様の都合のために動くとでも。なんだか今日はどっと疲れたわ。よかったじゃないですか、しおね様。女としての尊厳と引き換えにちょっとは気を引けたようで。もう次からはおっぱいはなしよ。はあ、しおね様の茶番に付き合ったせいで今日という一日をまた無意に過ごしてしまいました。いいじゃないの、別に。あなたはそれでお給金がもらえるのだから。若さってお金じゃ買えないんですよ。しおね様だって気づけばもうあとちょっとで卒業なのですから。本来今もなお生徒会役員をやっているのがおかしいのですよ。タイムリミットがあるのならさっさとそう言いなさいよ。もっと早くいつまでも学生気分でいた私を叱咤しなさいよ。まあそうでなくともしおね様がぼやぼやしている間に小町くんは他の女性とくっついてしまいそうですけどね。ここ数日で急に敵が増えた気がするわ。一体何だっていうの。良くも悪くもいい機会じゃないですか。今の今まで全く進展がなかったのですから、多少の障害があるくらいの方が案外うまくいったりいかなかったり。おっぱいまで見せておいて何の進展がないのも宿女として問題だと思うんだけれど。まあそれ言っちゃうとしおね様はおしまいですね。もっと素直になればいいだけなのですが、それが一番しおね様には難しいでしょうね。とはいえ小町くんと出会って一番変わったのはしおね様自身だということには気づいてもらいたいところではあります。なによ青、ニヤニヤしながら私のこと見ちゃって。いいえ、何でもございません、しおね様。ちっぴさん、悩み事？あの居候はどこ？兄さん、その言い方はあらぬ誤解を招く。まさか本当に手を出したんじゃないよね。兄さんの部屋にあるエロ本は全て巨乳のお姉さんのものばかりだけど、あのようなピンクといえど年頃の女性であることに変わりはない。なんでもない。
お風呂冷めちゃうから。兄さんも早く入って。姿にノーリアクションって一体どういうことなの？私が妹だから妹だから下着で家の中歩き回ってても何とも思わないの？私、転校生である花丸麻里は小町ひろたかくんのことが好きです。付き合ってください。でもやっぱり私も忙しいから。だけど小町くんがどうしてもって言うなら付き合ってあげないこともなくはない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 かもしれないわね。先輩、れんな、先輩の言うことだったらなんだってなんだって聞いてあげちゃいますよ。だがポットでのピンク幼なじみもどき、父お化けの生徒会長、それにぶりっ子アイドル。私が兄さんに愛されないのは何もかも兄さんに群がるメスどものせい。そうだよね、妹とか関係ないよね。それに今日のあの女、ちゃんと聞き取れなかったけど絶対またろくでもないこと企んでる。あげるから、そうしたらきっと兄さんは私のこと。おう、おはよう。上司にキモいと言われることにはあいにく慣れてるからな。それにクラスにいるユナちゃんとアイドルのユナちゃんとは別物だ。俺は現実のユナちゃんなど信じない。現実も何もユナタソは実在する人間だよ。そういうチアこそ俺の後を追うように逃げたらしいじゃないか。その割には平気な面してんのな。ああ、もう昨日までの軟弱な僕はどこにもいないからね。今日からは一味違ったクリーチアをお見せできると思うよ。ねえ、会議を始める前にちょっとした疑問を一ついいかしら。どうぞっす、会長。なんか多くないかしら。まずそこのピンクは何？当然ヒロ君のお手伝いです。というか
いい加減私のこと髪色で呼ぶのやめてもらえませんか。花丸マリです。漢字の花丸にひらがなの。はいはい、花丸さんね。もういいからそれで。その隣のアイドル二人組は。はーい、レンナも先輩のお手伝いです。いちいち返事すらイラつくわね。で、そっちの子は転校初日から小町くんと随分仲良しよね。どうしてなのかしら。ちょっと知り合いってだけです。会長さん、張り初めしおねよ。加賀谷ゆなさん、うちの青がファンだからサイン書いてあげてもらえる。わーい、やった。もししおね様がいなかったら髪染めて下火つけてウェイ系ギャルやってる予定だったのに。僕もサインちょうだい、ゆなたそう。ねえ、さすがにドルオタのヤジ馬は出て行ってもらえるかしら。こうも不純物が多いと私の視界が快適じゃないのよね。こればかりは私も会長に同意。兄さん以外は全員出て行って。ののか、思いっきり市場が出てるっすよ。先に言っておきますけど、私は風紀委員長として会議に参加しているだけなので。風紀委員ならこの乱れに乱れた生徒会の風紀を正してほしいところなんだけれど。残念ながら生徒会は私の管轄外です。ママ あとうとうこの拳を血で染める日が来てしまったのね。どうせ収集つかなそうなんで、もう帰ってもいいっすか。うち今日この後バイトあるんで。スケベさん、そういうのはもうちょっとこっそりやってくれる。そうだそうだ、うちの学校バイト禁止なのに堂々汗水垂らして働こうとしてんじゃねえよ。学生のうちは親の金でダラダラ過ごしとけよ。かじれる時に好きなだけすねかじっとけ。うちお小遣い少ないんで。ていうか先輩たちも来月クリスマスなんですから、お金貯めておかなくていいんすか。プレゼント交換とかするような友達いませんでしたね。ごめんなさいさ。クリスマス、それはどこの国の風習だ。え、少なくとも俺は知らねえぞ。いや、その突っ張り方はいくら陰キャなヨシノリでも無理があるでしょう。だいたい今日はその聖夜祭の会議のはずなんだけど。知らねえ知らねえ、俺はそんなパリピのイベントなんざ知らねえぞ。去年の聖夜祭だって当日どころか準備期間すらサボってたからね。この人、逆にどんなイベントならいい思い出があるの。この調子だと自分の誕生日にすらいい思い出なさそうだよね。陰キャを憐れむ会じゃないから、さっさと本題に入って。副会長お願い。もうしょうがないんだから。なんでいやいやなのよ、進行は青の仕事じゃないの。今日の会議は来月に行われる我が校の伝統イベント聖夜祭についてになります。はいはい、聖夜祭って何をするんですか。簡単に言うと毎年我が校で冬に行う学園祭です。そこでは各クラスの催し、有志によるイベントなどが開かれ、夜には高野祭もあります。へー、冬に学園祭って珍しいですね。めっちゃツリーとか飾ったりとかして綺麗なんですよね先輩。そっか、楽しみだねヒロくん。なんで兄さんの席の後ろに3人も部外者の女が。私もあれやってみたいわ。小町くんの後ろから顔出すやつ。しおね様まで暴走したらいよいよ収拾つかないので我慢してください。
当日は一般開放もしますから、外部への PR も兼ねて加賀谷さんと天神さんには生徒会のお手伝いをしてもらう予定です。わあ、何よそれ、私全然聞いてないんだけど。せっかく人気アイドルが2人もいるんですから、使えるものは使わないと、そう理事長がおっしゃっていました。なるほど、お母様が。だからあのユナって子までこんな時期に。ほんと余計なことしかしてくれないわね。実はそういうわけなんで、先輩しばらく生徒会でもよろしくお願いしますね。ぐぬぬ、生徒会のお墨付きとは卑怯な。そういうわけなんで、残念ですけど、そこの部外者は早く出て行ってもらえます？なんだと？ちょっとアイドルやってるだけで特別扱いなんてずるい。私もアイドルやる。やだ、僕もユナさんのお手伝いするんだ。出て行くものか。あ、いえ、あなたには言ってませんけど、誰かどうにかしてくれませんか、この厄介オタク。冷静に考えると、なんだこの女の多い空間は。吐き気が。ちょっと本当に吐かないでよ。もう本当に進まないんだけれど。全員口にガムテープ貼ったらどう。ののか、黒さがはみ出てるすから、隠せないほど出ちゃってるすから。もう青、どうにか黙らせて。まとめ役は潮音様にこそお願いしたいのですが、どうしていつも補佐であるはずの私ばかり嘆かわしや。ねえ、まるで私が全く仕事をしないお飾りの生徒会長みたいな言い方しないでもらえる。実際そうだもの。会長、兄さんにちょっかいかけてばかりであんまり仕事しないし。あら、そういうあなたも兄弟なのをいいことに。必要もないのに小町くんにベタベタしてみっともないと思わないのかしら。副会長、ほんとどうにかしてくれないっすか。ご本、それではここで皆様に一つ耳寄りな噂、我が校に伝わる伝承を私からご提供したいと思います。伝承？なんだかアドベンチャーな匂いがプンプンしてきたよ。そういうワクワクが止まらない感じのではありませんが、聖夜祭で中庭に飾られるツリーの下で告白するとその恋が実るという伝承です。めっちゃありきたり。レンナちゃん、夢のないこと言っちゃダメだよ。それも雰囲気に流されてるだけか。聖夜祭で男女一緒になれる時点でほぼ勝ち確じゃないっすか。そこまでお膳立てできて失敗する方がレアってもんすよ。ツリーの下で告白、いいな、素敵だな。お前はもう告白しちゃってるから無理でしょ。そうだった、やり直し。ねえヒロくん、やり直しって聞くかな。ヒロ君の中での告白ってイベントがあまりにも軽い。つまり私はヒロ君にとって特別な女の子ってわけだね。どうだい。それだけどうでもいい女ってだけじゃないんですか。ちなみに聖夜祭で結ばれたカップルの破局率は。青まで夢のないこと言い出さなくていいのよ。まあいい機会じゃないっすか。普段は言いづらいことも雰囲気任せに言えるし、伝えたいこと伝えて思いが届けばなおよしっす。小町くんにとって私こそが特別に。兄さんの禁断の愛を。私だけに夢中な先輩に。ヒロ君と生涯の誓いを。
ともかく皆様存分に準備に励んで素敵な殿方を高野祭にお誘いできるといいですね。ヒロが絶対ろくでもない勘違いしているぞ。僕もユナタンのこと誘っちゃおうかな。あ、私はもう先約があるのでごめんなさい。見え見えの嘘で先にごめんなさいされたんだけど。ヒロ君は当然私と一緒に聖夜祭回ってくれるよね。まあ小町くんにはどうせお相手なんていないでしょうし、仕方がないからこの私が相手してあげてもいいわよ。私兄さんと一緒に聖夜を過ごしたい。ユナから連直しになってくれるんだったらクリスマス先輩と一緒にいてあげてもいいですよ。毎年クリスマスは家族で過ごすって決まっている。邪魔しないで。じゃあ私もヒロ君の妻として小町家の一員として迎えてもらえば解決だね。付き合ってもないのに結婚考えてるって重すぎないですか。先輩はもっと気軽に遊べる女の子の方が好きですよね。あら、小町くんはあなたのようなぶりっ子アイドルより硬派でおしとやかな女の子が好みなのよ。そう、まるで私のような。小町くん。兄さん。先輩。ヒロくん。死んだね、間違いなく。そのうち誰かに刺されるんじゃないの。じゃあ、うち人情沙汰は勘弁なのでお先っす。うすり。大丈夫だよ、もしヒロ君が刺されてもちゃんと止血はしてあげるから。こんなところに連れ込んで一体どういうつもりなんですか。私はあなたのような陰キャに関わってるほど人生暇じゃないんです。暇人じゃないんです。
うるせえな。放課後ヒロに置き去りにされてメソメソと階段裏で泣いてたくせに。話を盛らないでもらえますか。私はただ今日こそヒロ君と一緒に帰ろうと思って先回りして階段裏でスマホいじりながらスタンバってたらうっかり見逃してしまった自分を責めていただけです。結局やってることが暇人のそれじゃねえか。そんなことはどうでもいいですから、さっさと用件を済ませてください。お前今更戻ってきてヒロが好きだなんて一体どういうつもりなんだ。やけに私への当たりが強いと思ったらやっぱり覚えてやがりましたか。陰キャはどうでもいいことだけ無駄に記憶力が良くて困っちゃいますね。ここまで大昔のことでもないのに忘れる方がどうかしてんだよ。今しれっと私のヒロ君をディスりましたね。忘れられてなおヘラヘラしてるお前の方もな。私がただヘラヘラしてるように見えるのならそれは陰キャの目が腐り果ててるだけです。目ん玉くり抜いて取り替えることをおすすめします。それでいっつもヒロ君の後ろを小判ザメのようについて回ってた根っからの陰キャ君が昔からヒロ君のスーパーヒロインだった私に分不相応に何の用ですかと聞いているんです。過去改変してるんじゃねえよ。ヒロの小判ザメだったのお前じゃねえか。むしろポジション的には俺がヒロの正ヒロインだ。私とヒロ君のヒロインの座をかけて争うつもりなんですか。まずは TS してから出直してもらえますか。エッジシーンの時どうするつもりなんですか。気色悪い想像させるんじゃねえよ。言葉のあやってもう理解しろ。でもヒロ君バッドエンドで仲良く陰キャと残りの学園生活を送りそうじゃないですか。まあバッドエンドになんて私が絶対にさせませんけどね。知ってるか、古来より幼馴染ヒロインは負けヒロインと決まってるんだ。古事記にもそう書いてある。それは慣れ合い系通常種幼馴染だけであって私みたいな疎遠系忘却種幼馴染は余裕でワンチャンあります。チッパ人からげに幼馴染をくくらないでください。とにかくお前はいつもタイミングが悪いんだよ。もっとヒロの都合も考えろよって話。そんなこと陰キャに言われなくたって私が一番分かってますよっと。それにだな、本当にヒロがお前のこと忘れたと思ってるのか。ぼんやりは覚えてくれてるみたいだけど、でも私ヒロ君に忘れられて当然のことしちゃったから。めんどくせえ。そうやってアホみたいに明るく振る舞うのだって大変じゃねえのかよ。陰キャには関係のないことですから気にしなくて結構です。じゃあ私暇じゃないんで。関係のないことね。えところで盗み聞きとは相変わらず趣味悪いなヒロ。気色悪いこと言ってんじゃねえよ。
見るに、まあ要するに全部俺の思った通りだったってことだな。けっ、どいつこいつも本当にめんどくせえ。裏生徒会の日常その1。おい、なんか唐突に始まったぞ。暇なんじゃないすか、会長。だって今日はご主人様いないですし。小町くんを追っかけに行った潮音様、それをさらに追いかけていくののかちゃん、メイン級がこぞっていなくなったこの裏生徒会においては、このあおちゃんこそ最強の存在となるのだよ。なんかまたストレス溜まるようなことでもあったんすか。しおね様と一緒にいてストレス溜まらない日なんてないから、自分の痛みにはなかなか気づけないの私。肝臓みたいなこと言われても。私、もう帰ってもいいかな。逃げるんじゃないよ、院長。お前までいなくなると突っ込
君役がいなくなる。このメンツならあんたでもツッコミ役できるでしょ。バカ野郎お前、こいつら比較的頭切れる方だから中途半端なツッコミしたら言い返されるだろうが、人数不利でいじめられちゃうだろうが。はい、聞いて。本日の裏生徒会の議題は小町くんの暫定好感度トップヒロイン決定戦とする。死ぬほどどうでもいい議題っすね。それ下手するとうちがトップまでありますよ。はなはだ不本意っすけど。さすがにお前よりは委員長の方が好感度高そうだけどな。ろくでもないこと言わないで。それを言ったら副会長だって高そうじゃない。私よりは愛ちゃんの方が好かれてそう。好感度の譲り合いやめろ。そんなにヒロの一番になりたくないのか。陰キャ先輩に好かれるよりはマシっすけど、せいぜいその程度っすね。まあ一にでも好かれたらののかに殺されますし。今俺を下げる必要あったか。あったか。スケベさんほどじゃないけど、私もヒロは嫌かな。記念日とかすぐ忘れられそう。ああ、委員長はいちいち記念日とか大事にしたいタイプなのか。めんどくせえやつだな。さすが重さのポテンシャルナンバーワンの女っすね。塩根様でも記念日くらいでギャーギャー言わなそう。みんなで寄ってたかってそこまで言うことないでしょ。本当、そういうとこっすよ、インキャ。反省してください。追い打ちかけたのお前らじゃねえか。どうせ強気な見た目と違ってめめしいこと考えてるなとか、ギャップ萌え狙ってんのかとか、心の中でほくそ笑んでるんでしょ。ヒロ早く戻ってこねえかな。あいつだったら僕は院長の女の子らしいとこも好きだけどな、とかほざいて場を和ませてくれるのに。先輩のこと傘にしてさりげに気色悪いこと言うのやめたらどうすか。マジでそういうとこっすよ。気持ち悪すぎて不登校になりそう。本当にやめて、やめてよこの人出なしども。よしのりのくせに調子に乗るからよ、まったく。心の友よ。あー、またヒロくんと陰キャがホモホモしてる。代わりに私とイチャイチャしなさい。別にホモホモさせるためにあなたたちを生徒会に入れたわけじゃないのよ。分かったら今すぐ私とそこかわ…なんでもないわ。兄さんとホモホモするくらいならちょん切っておく。必勝。ヒロ、お前今すぐどっか行けよ。副会長、どうやら暫定トップは陰キャ先輩みたいっすね。ヒロインじゃないっすけど。なんだか釈然としない結果に。それでいいのか、ヒロインたち。
あいつら幼馴染だから。私も一応幼馴染なんだよ。その理屈で言ったら私がトップオブザトップなはずなんだよ。おかしくない？今裏生徒会グループで話をしているんすから、メインヒロイン勢は入ってこないでください。何それ、新手のヒロインいじめ。裏生徒会シリーズ今後も続くよ。私を生徒会に入れて。言い方が悪かったね。私が生徒会に入れるよう誠心誠意粉骨最新尽力して。もうヒロ君が私の味方してくれない。ヒクヨちゃんどう思うよ。花丸さん、悪いこと言わないから、あの生徒会だけはやめた方がいいよ。期待していた返事と違う。やり直して、私の期待通りにやり直して。君ならきっとわかるはずだよ。言っとくけど、あんたの相手が一番疲れるから。よしよしすればいいの？おいヒロ、こら、どさくさに紛れて僕のユナたちに言い寄ってんじゃないよ。私の所有権を勝手に主張するのはやめてほしいかな。やめとけやめとけ。お前みたいな貧弱ピンクがうちの生徒会に馴染めるもんか。誰も陰キャには聞いてません。部活か委員会入らないといけない決まりなんですもの。今から部活ってのもあれですし。おやおや、どうしました、ヒロ君。もしかしてもっと自意識過剰な理由を想像してましたか？ヒロ君と一緒がいいみたいな、そういう感じの期待しちゃってました。まあ実際 99% はヒロ君目的なので、自意識過剰に私のこと意識していても全然構わないのでした。ヒロ君がやけに肩入れする女の子となんて仲良くしたくありません。へーんと。そんなこと言われたら私寂しいな。せっかく転校生同士仲良くできると思ってたのにな。なんだこの子、女神か、女神様か。ありがたや、ありがたや。仲良くしたいとは言ったけど、別に拝んでほしいとは言ってないよ。こう言っちゃなんだけど、加賀谷さんも変だよね。向こうから睨んでくるドルオタがキモいからどことは言わないけど。
しっていうか、受け流し方が。どうして今は私の生徒会参入イベント中なのに、どうして他の女のフラグばっかり立っていくの？知らない。ちょっと食い気味に言い切ったね。よっぽど肉食でいたいんだね。でも私はそういう女の子もありだと思うな。恋してるっていう感じがすっごく伝わってくるもの。ちょっと羨ましいかな。うん、心の友よ。そうだヒロ、僕も生徒会に入れるようにお願いしてよ。花丸さんのついででいいからさ。僕だってユナタソと一緒に活動できるならアイドル研究部なんてくっさい部活に入ってなかったよ。なんであんな部が未だ承認されてるのか知らないけど、あんたもそのくっさい部活の一員だということを自覚して。やだ、ただでさえ最近ちょっとみんな生徒会絡みで僕だけハブにされてるのに。よしのりじゃあるまいし、これ以上虚無な学生生活は送りたくないんだよ。この通りだから。ほら、親友のクリー君がこうして頭下げてお願いしてるんだから、ヒロ君も本気で答えてあげるべきじゃない？ねねね。花丸さん、ここは共同戦線を張るということで。足を引っ張ったらユナちゃんにあることないこと吹き込んじゃいますから、そのつもりで。二人とも頑張れ。ユナちゃんそからのダイレクトエール。今日も会議かよ。去年もそうだったけど、このクソ寒い時期によくやるわ。お昼の私の話なかったみたいなノリで平然と教室に置いていかないでもらいます。むしろ諦めたんじゃなかったのか。あの程度で諦める女ならヒロ君のこともとっくに諦めてますから。前向きなんだかそうじゃないんだかよくわかんねえな。そんなことよりもヒロ君の隣は私専用ポジションなのでどいてください。何を親友ずらして並んで歩いてるんですか。ホモですか、お友達ですか。並んで歩いたぐらいでそこまで言われる筋合いないんだが。そうですよ、だって先輩は私と腕組んで歩いているんですから、これはもうカップル以上の何者でもないってことですよね。出たわね、ぶりっ子2番手アイドルめ。誰が2番手よ。レンの喧嘩なんてしてませんよ。このピンクが一方的に後輩ビリしてくるだけなんです。あ、そっちの陰キャ先輩も邪魔なんで、ついでにどっか行ってください。あ、な
生意気言ってんじゃねえぞメスガキ。俺がそんな脅しに屈するとでも思ってんのか。じゃあ俺先行ってるわ。いきり散らかした後に屈してる。いやだ、俺ああいうタイプの女子が一番怖い。やだ。やだな先輩。レンナ、いじめとかダサいことしませんってば。さっきからそこのピンクはレンナのこと理由もなくけなしてきますけど。人を髪色呼ばわりしている自分のことは棚にあげて。今日から一緒にお仕事できますね、先輩。小娘ごときに負けていられるか。ぎゅー。付き合ってもないのにいきなり腕はちょっと走ってないと思います。どこぞの二番手とは違って、私は清いお付き合いというものをうんぬんかんぬん。いや、太ももにまとわりつく方がはしたないでしょう。あら小町くん、遅かったじゃないの。もう会議始めて。うわあ！いつも大概な規制出してますけど、今回はとんでもない声出ましたね、しおね様。助けなさいよ。こんな姿いつまでも晒してたらみっともないでしょ。規制上げた時点でもう手遅れっすよね。いつものいつもの。大丈夫よ。このくらいで傷物になるほどやわじゃないから、私心配しないで。それよりも小町くん、その両手にゴミじゃなかった、花を連れて遅刻してくるのはどうかと思うのだけれど。今あの人ゴミって言いましたよね。はっきりゴミって言ったよね。そういう会長さんこそ頭にゴミついてますよ。さっきひっくり返った時ついたんじゃないですか。あらやだ。おい、どうしてのっけからギスギスしてんだよ。こういう空気苦手なんだよ。お前同じ女子だろ、どうにかしてくれよ。いやっすよ、あんなのに首突っ込むのは馬に蹴られてなんとやるっす。なんで先輩までこっちサイドいるんすか。あっち行ってください。そうでないと。まあ今日もコール際に兄さんの取り巻きがうじゃうじゃと。大変結構なことで。ああ、揃っちまったよ。いつものいつもの。小町さん、いつもここぞというタイミングでやってくるけれど、大
した理由もないのに平然と会議に遅刻してくるのやめてもらえる？大した議論もせずギャーギャーわめいているだけの会議に遅刻して何か悪いことでも？ぐぬぬ。これは火の玉ストレートですね、しおね様。さて、どう言い返すつもりですか？面白がってないで援護しなさいよ！アーは一体誰の味方なの？正義の味方ですが、何か？アーがうまいこと言い返してどうするのよ！三文芝居やってるとこ悪いんですけど、私の要件先に聞いてもらってもいいですか？空いてないですか？もし空いているならぜひこの私を生徒会役員に。ついでに僕もお願いします。こっちのドルオタはほんとついでで大丈夫です。枠は決まってるなら私を優先してください。あまりにも早い裏切り行為。特に席数が決まってるわけじゃないけれど、これ以上は必要ないわね。私ヒロク、いえ会長と一緒に生徒会でお仕事したいんです。そう、こんなに美人で賢そうでおっぱいが大きい会長さんと。頭ピンクのくせに少しは知恵が回るみたい。まあ私が美人で賢くておっぱいの大きいみんなの憧れの的であるのは紛れもない事実だけれど、でもそれだけじゃね。チラッチラッ。今こそヒロ君の出番だよ。後の説得は任せた。やっぱりその場の勢いだけで生きているのね、花丸さん。かわいそうに。こうして小町君を引き出すために利用されるだけの道化にしかなれないだなんて。小賢しい知恵が回るのはもどきだけではないと。うわぁ、めっちゃ顔に腹黒なこと考えてるの出てるし。なんだか推薦の仕方が消極的。ポジティブサイコパスなヒロ君はいつ来え？っていうかヒロ、僕は僕のいいところも会長に伝えて。小町君、このピンクと幼馴染なんですって。まあ転校生らしいし、今の時期だと部活も入りづらいだろうから特別に生徒会に入れてあげてもいいんだけれど、私も鬼じゃないわけだし。もったいぶらずにさっさと言ったらどうですか？ちょっと、私が優位に立てる数少ない場面なんだから邪魔しないで。だからね、この子を生徒会に入れてあげる代わりに小町くんが私の言うことなんでも、なんでも求めすぎ。私
な祭祀をね。なんでもなんて言ったら乙女としてはしたなさすぎて幻滅されちゃうでしょ。あくまでおしとやかに、そして大胆によ。ごめんなさい、まだ頭にゴミがついていて。そのね、小町くんがちょっと私と休日にお付き合いしてくれたらもう頭ピンクになってもいいわよってこと。しおね様、テンパりすぎて最後意味のわからないことを口走っていますよ。ほら、一旦お水飲んで落ち着いて。まあ、そのほら、小町くん、この間私のこと誘ってくれたから、たまにはいいかもって、あくまで小町くんに求められちゃったから仕方なく、ね。生徒会に入れてほしいってだけの話がいつの間にか私のヒロ君と会長さんがお出かけする話になっているんですか。脈略なさすぎて意味不明なんですけど。知りませんよ、あなたが撒いた種じゃないんですか。兄さんがまんざらでもなさそうなのが一番腹立つ。僕のこと完全に忘れてるよね。ヒロにとって僕はそんなにどうでもいい存在だったんだ。シクシク。今は生徒会堂のコーナーというよりただの女同士の争いっすからね。チア先輩は邪魔なんすよ。君は僕をフォローしたいのかけなしたいのかどっちかはっきりして。